じゃあスープの絵を出してもらえますか。これはちょっと説明がかなり必要だと思うんだけど、要するにこれは、まあ、冗談というか、まあ、アートのつもり、半分アートのつもりで半分、まあ、福島について、ちょっとこう海外にアピールするつもりで、この福島の野菜を使ったスープというものを、何かその芸術家と称する人がロンドンで、展示したという、まあ、ちょっとしたニュースなわけだけれども、それをちょっとロシアの方に切り替えてもらえますか。このロシアのニュースになると、この写真は違うスープなんだけど、どう見てもベトナムのフォーフォーなんですよね。適当な写真をくっつけただけだと思うんだけどまあとにかくそれはともかく、うん、その上に書いてあるそのニュークリアスープという、これがその、まあ、真面目なニュースになっちゃってると。そうなんですよ。フリーズアートアートフェアというですね、まあ、比較的有名で大規模なお金がいっぱい動いている新しい芸術家を世界中から紹介するアートフェスがあるんですけれども、うん、ロンドンでその中で、まあ、ちょっと際どいネタもいっぱいありまして、それがそのプレスリリースとしてですね、ちょっとそういう他にもこう倫理観を疑うような作品が他にもあるわけですよね。でコンセプトアートって大体そういう流れに今なっていまして、で、まあ、日本人の兄弟とそのお母さんが実際に福島のいわき出身なんですが、その人たちがスープを作ってロンドンの人たちに振る舞い、放射能入ってるかもしれないけど食べてみるっていう、そういう葛藤をロンドンの人たちが引き起こすというちょっとコンセプチュアルなものだったんですよ。で結局結果としてはですね、誰も怖がらなくて、みんなただのスープが飲めるっていうすごい長い列ができたと。ところがなんていうのかな、まあ、日本式に言いますと振り上げた拳を下ろさなきゃいけなくなった、英国メディアはですね、例えば UK ガーディアン の, アートで有名な名物記者がいるんですけれども、その方は結局私はこれを決意してね食べたんだけど今のところまだ死んでませんとかいうふうに記事を結んだり、まあ、ちょっと冗談めかした感じでちょっと面白おかしくというのになったわけですね。だからそのイギリスの中で完結している分にはまあ、比較的ダメージコントロールというんでしょうか、日本のイメージはこれによってはダウンしてないんですけど、福島も含めて問題はロシアツデーなわけですよね。でロシアツデーというのは要は自国以外ですね、特に欧米やまあその仲間である日本をこき下ろせるときには面白おかしく徹底して記事を書く傾向があるんです。それでまあ要は世界には陰謀論が好きな欧米、うん、反欧米というかまあなんていうかアンチ巨人みたいな感じでアンチ欧米の人たちがいて、英語圏でもでこういうのを見るとやっぱりやったーっていうふうに、また日本やアメリカがなんか隠蔽しているざまみろみたいなね、そういう留意を下げるタブロイドとしてそもそもロシアツデーというのは存在しているという大前提がありまして、だからロシアツデーを毎日見に行く人っていうのは言ってみれば面白い記事を掘り当てて、こんな面白いのがあったっていうとそれを仲間にこう Facebook や Twitter で回して楽しむというそういう媒体なんですね、どっちかというと。ところが時々真面目なニュースもやるんですよ。でこのニュースが真面目ニュース的なレイアウトになっていて、このフォーとしか思えない写真もですねロイターってちゃんとついてるんですよね。つまり報道っていう、そのだからまあ手品なんですが、そういうものを見るとおおロイターの写真、じゃあ真面目なニュースなんだ。で下の方にですね、福島ではみんながその毎日のように大根ラディッシュを食べているってこの写真が出るんですよ。でこれが大根ラディッシュロイターまたロイターって出てるんですけど、大根じゃないと思うんですよね、赤いラディッシュなわけですよね。だからそのなんていうかもう本当にいい加減に。でもう一つロシアトゥデイの方はそのもっともらしく記事をする過程で、まあ、これがまさにソ連のプラウダなんじゃないかというぐらいプロパガンダの手法がうまくてですね、3年前、ごめんなさい、ちょっと一覧、そこですね、大変甚大な、大地震と津波があって、その結果、原子炉がメルトダウンをし、放射性物質が、漏れた、まあ、そこまでは、まあ、なんとなく当たってるんですけど、その結果と続くんですね、何千という地元の住人が、パーマネントっていうのはですね、永遠に戻すことができない健康被害を、受けて、しかもその健康被害はことさら地元の食べ物や水を摂取した後ひどいものだったみたいになってるわけですよ。そしてさらに従ってこのプロジェクト、このアートプロジェクトはそういう被害者たちとの連帯を意図して作られたみたいに
人道ネタになってるんですね、人道ニュースになってるんですよ。だから例えばそのかわいそうな、なんだろう、例えばあのエボラでね、あの家族が死んでしまった孤児たちを引き受けた人の記事だったら人道記事ですよね。なんかそれと似たようなトーンを帯びてくるわけですよね、英語で。でそれを全体像が分かっていて、特に日本からこの記事を見ると本当にこれはいじってるっていうか遊んでるようにしか見えないんですけど、ここで問題に、まあ、英語でしていたのは、あの英語でこれを読んだ人がファーストインプレッションとして受けてしまうと、他にセカンドオピニオンがないということなんですね。こうやって一人歩きしていくという、はい。